テスラの株は買うべき？テスラの株を買うべきか悩んでいる。テスラの株を持っているけど、このまま持ち続けて大丈夫？今回の動画シリーズでは、前編と後編に分けて、こういったお悩みや疑問に答えます。今回の動画は、前編です。動画の内容、割安性の分析、テスラの過去1年間と、過去3年間の平均 PR をもとに、テスラの株価の割安性を分析します。成長性の分析、売上高や営業利益の成長率の推移をもとに、テスラの成長性を分析します。効率性の分析、営業利益率を用いて、競合のフォード F やゼネラルモーターズ GM と比較しながら、テスラの経営の効率性を分析します。動画の信頼性、私キラクは、投資歴5年の投資家で、年間200冊以上の決算書を読む、決算書マニアです。運用資産は、1500万程度です。このチャンネルでは、米国株や日本株の業績、成長性や財務の健全性等についての情報を発信していますので、チャンネル登録をしていただければ嬉しいです。ただし、今すぐチャンネル登録をする必要はありません。動画の内容を見て、有益だなと思った方は、チャンネル登録をしていただけたらと思います。テスラは、何の会社？テスラは、アメリカのテキサス州に本社を置く、電気自動車や太陽光発電などの開発製造販売を行っている企業です。テスラ2023年第3四半期決算の結果、2023年10月にテスラは第3四半期決算を発表しており、第3四半期の EPS はアナリスト予想73セントに対し、結果66セント、アナリスト予想クリアならず、売上高はアナリスト予想241億ドルに対し、結果 233.5 億ドル、アナリスト予想をクリアならず、売上高成長率は前年同期比 8.8% という結果でした。EPS と売上高については、アナリスト予想を下回っており、前年同期比で見た売上高、成長率は 8.8% でした。割安性の分析、テスラの過去1年間と過去3年間の平均 PR をもとに、テスラの株価の割安性を分析します。過去1年間と過去3年間の平均 PR、2023年11月8日時点のテスラの PR については、financechart.com によると、下記の通りです。過去3年間の平均 PR、234.24。過去3年間の平均株価、726.14 ドル。過去1年間の平均 PR、61.91 倍。過去1年間の平均株価、191.92 ドル。2023年11月8日時点の PR 71.67 倍。2023年11月8日時点の株価 222.18 ドルとなっています。2023年11月8日時点での PR は 71.67 倍となっており、これは過去1年間の平均よりやや高いですが、3年平均と比べると大きく減少しています。株価も 222.18 ドルと過去1年間の平均よりは高い水準にあります。割安性の評価、PR が過去3年間の平均 234.24 倍から大きく減少して 71.67 倍となっており、過去1年の平均 PR 61.91 倍と比べてもわずかに高い状態であることから、テスラの株価は過去のデータと比較して適正価格に近いか、やや割高な状態にあると考えられます。ただし、テスラが今後どの程度成長するか、また市場全体の状況や経済状況を含めた多くの要因によって、この評価は変わる可能性があります。もしテスラがこれまでのような成長を続け、市場がその成長を期待しているのであれば、現在の PR も適正と捉えられるかもしれません。逆に、成長が鈍化するか、リスクが高まると見られている場合は、割高と捉えられる可能性があります。成長性の分析、売上高や営業利益の成長率の推移をもとに、テスラの成長性を詳しく分析します。売上高、2023年第3四半期のテスラの売上高は 233.5 億ドルでした。前年同期比の成長率は 8.8% で、過去8四半期で最も低い成長率となりました。テスラの売上高は全体的に増加傾向にありますが、四半期ごとの変動が見られます。成長率に関しては、高い成長を維持していた期間がありますが、
最近では成長の鈍化が見られる四半期も出てきました。特に2023年第3四半期の 8.8% は比較的低い成長率となっており、今後の動向が注目されます。営業利益、2023年第3四半期のテスラの営業利益については17.64億ドルでした。前年同期比の成長率はマイナス 52.2% で、過去8四半期で最も低い成長率となりました。テスラの営業利益は2020年第4四半期から2022年第1四半期にかけて急成長し、その後2022年第2四半期から第4四半期まで成長率 49% から 87% の間で安定した成長を維持していました。しかし2023年第1四半期から第3四半期までの期間は成長率の下降トレンドが顕著であり、営業利益の大幅な減少が見られました。成長性の評価、売上高に関しては緩やかな成長が確認されるものの、営業利益に関しては成長率の大幅な下降が見られます。この2つのデータを総合的に評価すると、テスラの成長性は現在の時点では安定しているとは言い難いです。今後の営業利益の回復や成長率の動向に注目が必要です。効率性の分析、営業利益率を用いて競合のフォード F やゼネラルモーターズ GM と比較しながらテスラの経営の効率性を分析します。営業利益率、2023年第3四半期のテスラの営業利益率については今期は 7.55% となっています。テスラは2021年第4四半期からの数四半期で高い営業利益率を記録していましたが、最近の数四半期では下落傾向にあります。これには多くの要因が考えられますが、市場競争の激化や生産コストの増加が考えられます。フォードは営業利益率の変動が大きいことが特徴で、短期間での大きな変動が見られます。 GM は安定した営業利益率を維持しており、テスラやフォードと比較して事業の安定性やリスク管理が高いとも言えるかもしれません。効率性の評価、2021年第4四半期から2022年第1四半期までテスラは高い営業利益率を記録しており、フォードやゼネラルモーターズと比較してもトップの位置にありました。しかし2023年第1四半期から2023年第3四半期にかけて営業利益率は減少傾向にあり、特に2023年第3四半期では 7.55% まで下がっています。はじめの数四半期で非常に高い効率性を持っていたものの、最近の四半期では効率性が落ちています。そのためテスラがこれからの四半期でどのような戦略を取り効率性を回復するかを見極めることが重要です。